أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ಹಜರತ್ ಉಮರ್ನ ಜಿದಾಯಿನೋ ಸೇಫುಕುನಿ ಗೆಂಕ್ಯೂ ಸಾರೆತೆ ಈತ ಹಜರತ್ ಉಮರ್ನ ಶೋಗೈಯೋ ಕಾಯ್ತ ದೆಂಕಿ ಸಕ್ಕನೋ ಅಲ್ಲಾಮಾ ಶಿಬ್ಲಿನೋ ಮಾನಿವ ಹಜರತ್ ಉಮರ್ನೋ ಸೇಫುಕು ತೋಸೊನೋ ಗೆಂ ಇಂತೋ ಯೋ ಇನ್ನಿ ಗೆಂಕ್ಯೂಶಿ ಸುಗಿನೋ ಯೋನಿನೋ ಬೆತೆ ಇಮಸ್ ಸುಮಾರಿ ಅರು ರೆಕ್ಷಿಕಾನೋ ಕೊಕೊರೋನಿ ಸುಗುನಿ ಉಕಬು ಗಿಮೋಂವ ದೋಷ್ತೆ ಸೂನಿನ್ನೋ ಸಬಕುನೋ ಜೂಮಿಂಗ ಪೆರಿಶಾ ಯಾ ರೋಮತೆ ಕೊಕು ತೆಂಪುಕು ಸಸೆರು ಕೊತೊಗ ದೆಕಿತ ದೇಶೋಕಾತೋ ಇವು ಕೊತೊ ದೆಸ್ ಕೊರೆವ ಸೆಕೈನೋ ರೆಕ್ಷಿನೋ ನಕದೆ ರೇಗೈತೆಕಿನ ದೆಕಿಗೊತೊ ದೆಷ್ಟಕ ಸುಮಾರಿ ಜೋ ಗೈಸಾರೆತ ಜಿಕೆನ್ ದೇಶತಕ ಕಿಕ್ಯೋಕು ಸೊನೊರಿಯುವ ನನ್ ದೇಶತಕ ಕರೆನೋ ದೆಕಿಗೊತೊವ ಅರೆಕುಸಾಂದ ಯಾ ಚಿಂಗೀಸ್ ಖಾನ್ನೋ ಸೇಫುಕುತೋ ಹಿಯು ಸರೆರು ಕೊತೊವ ದೆಕಿಮಸ್ಕ ಒಕೊತ್ತ ದೆಕಿಗೊತೊನಿವ ಖಿಲಾಫತ್ ಕಿಯುತೇನೋ ಯಕುವರಿವ ದೊಕೊಮದೆ ಅತ್ತಾನೋಕ ವತಷ್ಟಚಿವ ಕೊನೊಕಿಕೈನಿ ಕೊರೆರಾನೋ ಶಿತ್ಸುಮೊನ್ನಿ ಕೊತಾಯ್ತೈತೋ ಒಮ್ಮೊತ್ತೆ ಇಮಸ್ಗ ಮಜುವ ಫಾರೂಕ್ ಜಿದಾಯಿನೋ ಸೇಫುಕುನೋ ಹಾಯಿತೋ ಕ್ಯೋಕೈ ನಿತ್ಸುಯಿತೆ ನೊಬೆರು ಕೊತೊಗ ಜೂಯೋದಾತೋ ಒಮ್ಮೊತ್ತೆ ಇಮಸ್ ಹಜರತ್ ಉಮರ್ ನಿಯೊತ್ತೆ ಸೆನ್ರಿಯೋ ಸರೆತ ಕುನಿಗುನಿನೋ ಸೋಮೆನ್ಸೆಕಿವ ನಿಹ್ಯಕು ನಿಜು ಗೋಮಾ ಇಸ್ಸೆನ್ ಸಂಜು ಹೇಹೋ ಮೈರು ದೇಶ್ತ ಸುಮಾರಿ ಮೆಕ್ಕನು ಹೊಕುಬುನಿವ ಸೆನ್ ಸಂಜುರೋ ಕುಮೈರ್ ತೋಬುನಿವ ಸೆನ್ ಹಚಿಜು ನನಮೈರ್ ದೆ ಅರಿ ಸೊಷ್ಟೆ ನಾಂಬುನಿವ ಯೋಹ್ಯಕು ಹಚಿಜು ನನಮೈರ್ ದೇಶ್ತ ಕೊರೆರನು ಸುಬೆತೆನು ಸೇಫುಕುವ ತೊಕುನಿ ಹಜರತ್ ಉಮರ್ನು ಸೇಫುಕು ದೆ ಅರಿ ಸೊನೊಕಿ ಕಾಂವ ಜುನೆ ಇಜೋದೆಸ್ ಕೊರೆರನು ಸೇಫುಕುವರಿ ಕೈಸುರು ತಮೆನಿ ವತಶಿಗ ಇಮ ಸೆತ್ಸುಮೆ ಶಿಯೋತೊಷ್ಟೆ ಇರು ಹೈಕೇವ ದೊನೊಯೋನ ರೆಕ್ಷಿನಿ ಮೊತೊಜುಯಿತೆ ಇರುಕಾओ ಶಿರುಕೊತೊಮೊ ಜೂಯೋದೆಸ್ ತೊನಿಕಕು ಕೊರೆರನು ಸೇಫುಕು ನಿತ್ಸುಯಿತೆ ಯೋರೊಪ್ಪನು ರೆಕ್ಷಿಕತಚಿವ ದೊನೊಯೋನ ಏಕೆಂದತ್ತಕಾओ ವತಶಿವ ಸೆತ್ಸುಮೇಶಿಮಸ್ ಯೋರೊಪ್ಪನು ರೆಕ್ಷಿಕತಚಿನಿ ಯೊತ್ತೆ ಅತಾಯರಾರೆತ ಸೈಶೋನೋ ಶಿತ್ಸುಮೊನೊ ಕೊತಾಯವ ತೋಜಿ ಪೆರಿಶಾತೊ ರೋಮತೆ ಕೊಕುನೋ ರ್ಯೋಹೋಗ ಸೊರೆರನು ಹಾಯೇನೋ ಸೈಕೋಚೋ ಕರ ತೇರ ಕುಶಿ ಸೈತೇನೋ ಕ್ಯೊಕುಗೆನ್ನಿ ತಶ್ತೆ ಇತತೋ ಇಯುಕೊತೊದೆಸ್ ಸೊಷ್ಟೆ ಶಿಜನ್ನೊ ಹೋಸೊಕು ನಿಷ್ಟಗತ್ತೆ ಕರೆರವ ಸುಯಿತೈ ಶಿನಕಿರೆ ಬ ನರನಕತ್ತ ಸೊಷ್ಟೆ ಮತನೊ ಬೆಮಸ್ ಪೆರಿಶಾದೆ ಖಸ್ರು ಪರವೇಜ್ನೋ ಅತೋ ಸೇಫುವೋ ಶೋರಿ ದೆಕಿರು ಯೂನೋನ ಜಿಂಬುತ್ಸುಗ ದರೆಮೊ ಇನಕತ್ತ ತಮೆ ಸೇಫುನೋ ಶಿಷ್ಟೆಂ ವಕಂಜೆನ್ನಿ ಕೋನ್ರಾಂಶ್ತೆ ಇಮಷ್ಟ ಕ್ಯೂತೇನು ಯಕು ಇಂತಚಿ ಯ ಮೆಂಬಾತಚಿನು ಐದದೆ ಇಂಬೋಗ ಹಜಿಮರಿ ಸೊರೆರನೋ ಇಂಬೋನೊ ತಮೆ ಓಯಿವ ಕವತ್ತರಿಷ್ಟರಿಷ್ಟೈತ ಇಷ್ಟಗತ್ತೆ ಸಂಯೋನೆನ್ನೊ ಐದನಿ ಸೇಫುನೋ ಶಿಹೈಕೆಂಗ ರೊಕುಶಿಚಿನಿನ್ನೊ ಶಿಹೈ ಶಾನೋ ತೇನಿ ಹೈತ್ತರಿ ಸೊರೆಯೋ ಉಶಿನತ್ತರಿ ಇಷ್ಟೈತನೊದೆಸ್ ಯೋರೊಪ್ಪನೋ ರೆಕ್ಷಿಕತಚಿನಿ ಯೊರೆಬ ಸೊನೊ ಮೋಷ್ಟೊತ್ಸುನೊ ರಿಯುವ ಮುಶಿನ್ರೋಂತೊ ಫುಶಿಂಜಿನ್ನಿ ಯೊರಿಕತಮುಯಿತೆ ಇತ ಮುಜ್ದಕಿಯತೊ ಇಯು ಶೂಹಾಗ ನೊ ಶೇರ್ವಾನ್ ನೊ ಚೊಕುಜೆನ್ನಿ ಹಿಜೋ ನಿತ್ಸೊಕುನತ್ತೆ ಇತ ಕರದೆಸ್ ಕೊನೊ ಶೂಹಾನೊ ಶಿನ್ನೆಂವ ದೊಂಯೊಕು ಯಾ ಸಮಜಮನ ಚಿಗೈ ಓ ಹಿಷ್ಟೊಬಿತೊನೊ ಕೊಕೊರೊಕರ ತೊರಿನೊಜೊಕಿ ಶೂಕ್ಯೋಗ ಜೊನ್ಸುಯಿದೆ ಸೇಕೆತ್ಸುನಿ ನರುಕೊತೊ ಗ ದೆಕಿರುಯೋನಿ ಜೊಸೆ ಒ ಫುಕುಮು ಸುಬೆತೆನೊ ಶೊಯೂಬುತ್ಸುಒ ಕ್ಯೋತ್ಸುನೊ ಜೈಸಾಂತೊಷ್ಟೆ ಸೆಂಗೆನ್ ಸುರು ಬೆಕಿದಾತೊ ಇಯುಕೊತೊ ದೇಶ್ತ ಸುಮಾರಿ ಜೊಸೇವ ಇಕನರು
尊厳も持っていなかった。それは彼らの考え方であり、一部の人によれば、それはゾロアスター教を浄化することを目撃とした社会的運動でした。ノシェルワンはこの宗教を剣で抑制したが、それを完全に根絶することはできませんでした。イスラム教がペルシアに入ってきた時、この宗教の人々はイスラム教徒が彼らの支援者だとみなした。なぜならば、彼らはいかなる宗教にも干渉しないからです。それはヨーロッパの歴史家たちの意見です。そしてまた彼は述べます。他のどの政府のもとにも非難することができなかったネストリオス派のキリスト教徒はイスラム教のおかげで反対者の迫害から逃れた。このようにしてイスラム教徒は2つの主要な宗派からの支持と同情をただで得られた。ローマ帝国自体が弱体化し、当時キリスト教とそれとの違いが本格化していた。そしてそれまで宗教が政府のシステムに干渉していたので、この不一致の影響は宗教的な考えのみに限定されず、むしろそのため帝国自体が弱体化していた。アッラマは先ほど述べられたヨーロッパの歴史家たちの意見を否定してこう述べます。この答えは完全に現実を書いているわけではありませんが、現実があるとしたら、それよりヨーロッパ独特の推論のスタイルによる偽造が多いなのです。もちろん当時はペルシャとローマ帝国は本当のピークでありませんでした。しかしその唯一の結果は彼らが強烈で強力な帝国と対峙することができないということであるはずです。しかしアラブのような無力な国と衝突して絶滅されるはずはなかった。ローマとペルシアは武道の専門家でした。ギリシアの特別な戦争規則について書かれた本は今でも保存されており、長い間ローマ人によって実践されていました。さらに豊富な物質であり、豊かな装備であった。いろいろな武器があり、いろいろなものがあり、兵士たちの不足もなかった。そして何よりもよその国に侵入するのではなく、むしろ自分の国の中で自分の要塞にいて自分の塹壕に泊まることによって自分の国を守る必要があった。イスラム教徒によって攻撃される少し前のカスル・プラベーズの時代に、つまりイランの繁栄のピークの時に、ローマ皇帝のシーザーがイランを攻撃し、あらゆる段階で勝利を収めてイスファハンに到達しました。彼はイラン人によって奪われたシリアの州を奪還し、秩序と法律を再確立しました。イランではフスロー・パヴェーズの時代までは帝国が非常に栄光を持っていたと一般に認められています。フスロー・パヴェーズの死からイスラムの侵略までの期間はわずか3、4年です。そのような国家や古い帝国はどうしてこんなに短い時間で弱体化することができたのでしょうか。ただし、大いの変化はシステムを変えたのです。しかし、帝国の構成要素、つまり財務、軍隊や収入が証言しなかったため、ヤズダジャルが大いにつき、帝臣が改善に注意を向けたとき、同じ栄光がすぐに回復しました。ムズダキヤ派はイランに存在していたが、彼らによって助けられたという状況、つまり彼らによってイスラム教が助けられたということを私たちはいかなる歴史によっても知ることができないのです。同様に私たちはネストリオス派による支援についても知りません。ネストリオス派はイエスが神性と人間性の両方を別々に持っていると信じているキリスト教の宗派です。ヨーロッパの歴史家たち自身はキリスト教の宗教上の違いによっていかなる出来事にも影響があったと述べていません。今、アラブの状況を見てください。エジプトとイランとローマの戦争に従事していた軍隊の総数は10万人にも達していなかった。戦争の戦術を知ることについては、ヤルムークの戦いでアラブ人は最初にタビアのスタイルで並んだことからわかります。タビアとは戦争中に軍を率いる将校または司令官が軍隊の真ん中に立つということを示しています。それはタビアの順序と言われます。鉄棒、鎖片びら、チェルタ、つまり鉄や
鋼の鎧、ジョシャン、つまり一種の武具、胸当て、4つの板、つまり胸、背中や両方の太ももに固定される鋼鉄板、鉄の手袋、ジェルム、つまり鉄の鎖、または顔を覆うもの、靴などはイランのすべての兵士が戦争中着用しなければならないものでしたが、それらの中からアラブ人が持っていたものは鎧だけでした。それもほとんど革で作られたものでした。彼らの防護道具はすべて鉄でできていたが、アラブ人が何かを持っていたとしても、それは革でできたものでした。アブミは鉄ではなく木造でした。アラブ人は戦争の武器においてグラズやカマンドに全く慣れていなかった。グラズとは上部が丸くて太く、下部は取っ手がついており、敵の頭を撃つ武器の名前です。そしてカマンドとはワナミや網やロープを示しています。アラブ人は矢を持っていたが、それは非常に小さくて劣っていたものなので、カデシアの戦いでは最初にイラン人がアラブ人のそれらの矢を見たとき、それらを防水や大針と思ったのです。イスラム教徒である著者のアッラマさんは、これの本当の理由を説明してこう述べます。私たちの見解では、この質問に対する本当の答えは、当時のイスラム教徒がイスラムの聖預言者のおかげで熱意、決心、忍耐力、大きな寛大さと勇気ができており、そしてハズラト・ウマルはそれらのものをさらに強化し高めたので、ローマやペルシャの帝国もその全盛期でさえ彼らと衝突することができなかっただろうということです。しかし、それには他にもいくつかのものが加わったが、それらは勝利ではなく政府の樹立に役立ちました。それらの最も重要なのはイスラム教徒の正直さと誠実さでした。征服された国の人々はイスラム教徒の真実性や正直さに非常に引きつけられたので、宗教の違いにもかかわらず彼らの帝国の崩壊を望んでいなかった。ヤルムークの戦いの前にイスラム教徒が戦争のためにシリアの地区を去った時、すべてのキリスト教徒の庶民は神があなたたちをこの国に連れ戻してくれるようにと叫び、ユダヤ人たちはトーラを手に取り、私たちが生きている限りシーザーはここに来ることができないと言ったのです。シリアとエジプトのローマ政府は非常に抑圧的だったので、ローマ人が対峙したのは帝国と軍隊の助けを借りて行ったことでした。人々は彼らと一緒ではありませんでした。イスラム教徒が帝国の力を破ったとき、次への道は何の妨害もなくクリアでした。つまり、庶民によるいかなる抵抗もなかった。しかし、イランの状況はこれと違っており、そこには帝国の下で大きな地区や地方の所有者である偉大な貴族がいて、彼らは帝国のためではなく、彼ら自身の支配権のために戦っていた。これが王位を征服した後でも、イスラム教徒がペルシアの至る段階で抵抗に直面した理由でした。しかし、そこの庶民もイスラム教徒に引きつけられていたので、勝利後の政府の存続において彼らによって大いに助けられました。つまり、政府の樹立において助かった。もう一つの主な理由は、イスラム教徒が最初にシリアとイラクを攻撃したとき、どちらもアラブ人が多く定住していたということでした。シリアのダマスカスの支配者はガッサニ族であり、それは名目上シーザーの支配下でした。イラクでラフニ族が実際に国を支配していたが、彼らはペルシャ皇帝に税金としていくらかを支払っていた。これらのアラブ人たちはキリスト教徒に改宗していたので、最初はイスラム教徒と対峙したが、国家統一の精神は無駄にならないのです。イラクの偉大な指導者たちはすぐにイスラム教徒になりました。彼らがイスラム教徒になると、彼らはイスラム教徒の助け手になった。宗教的にシリアではアラブ人がイスラム教に改宗し、ローマ人の支配から自由になった。ここでアレクサンダーやチンギーズの名前を言うのは場違いです。もちろん彼らは素晴らしい勝利を収めましたが、どのようにしてできたのでしょうか。暴力、抑圧と虐殺によってでした。誰もがチンギーズについて知っています。アレクサンダーなどの征服を比較すると、アレクサンダーの状態は彼が
シリアのスールという都市を征服したとき、そこの人々が頑として長く戦ったので、彼は虐殺を命じたというものです。そして市民の1000人の頭を町の壁にかけた。つまり城壁にかけた。さらに3万人の住民を奴隷として撃った。古代の住民や自由主義者の一人も生き残さなかった。同様にペルシャでもアスタハルを征服したとき、このアスタハルもまたペルシャの古代都市の一つでした。それを征服したとき、すべての男性たちを殺した。そして他にも同じような残虐行為が彼、つまりアレクサンダーの行為として言及されています。ですから、それをイスラムの征服と比較することはどうしてできるでしょうか。抑圧と弾圧が帝国を破壊するということはよく知られています。そしてこれは抑圧が存続しないという意味で真実です。したがってアレクサンダーやチンギーズの帝国も長くは続かなかったが、そのような弾圧さは即時の征服のために効果的になったのです。そのため国全体が恐怖に陥り、多くの庶民が破滅されるため、反乱や騒動の恐れは残りません。だからこそチンギーズ、バクトナサル、ティムール、ナデルシャのように出現したすべての偉大な征服者は残酷でした。しかし、ハズレット・ウマルの征服では、法律と正義は決して違反することができませんでした。人類の虐殺だけでなく、木を伐採することさえ許されていなかった。子供やお年寄りと戦うことは許されず、戦争中以外では誰も殺すことは許可されていなかった。つまり、戦っている間に殺される者を除いて誰も殺してはいけなかった。敵を騙されたり欺いたりすることは一切許されなかった。役員は敵があなたと戦う場合、彼らを欺かず、誰かの鼻や耳を切断せず、子供たちを殺さずに公然と戦うように強く命じられていました。不服従した後、反逆する人々、つまり最初は従い、それから反逆する人々は再び告白することによって許されていました。したがってアルバスースの人々が3回続けて告白した後、拒否した時、アルバスースは小アジア国境と接するシリアの最後の教会に位置した都市の名前です。その時彼らはそこから国外追放されただけでしたが、同時に彼らはすべての所有物の代償が払われた。つまり彼らにお金を払った。それから彼は述べます。ハイバーのユダヤ人が陰謀と反逆の違反で追放された時は、彼らは彼らの占領地に対して保証されたのです。そして彼らは自分が通りかかるところはどこでもあらゆる種類の援助を与えられるべきであり、彼らがどこかの都市に滞在しているときは、1年まで彼らからジズヤ税を受け取るべきではないという命令が地区に送られたのです。それから述べます。世界にそのような征服者が他にもいると言って、ファルーク時代の征服の驚きに応える人々は、このような注意、このような投獄、このような制限、このような寛大さをもって、世界のどの支配者が他の人々の一寸の土地でも征服したかを示すべきです。また、アレクサンダーやチンギーズなどがあらゆる機会とあらゆる戦いに自ら参加し、将軍として軍隊を指導していたのです。このため、軍には専門家の司令官がいることは別として、軍の心が勇気づけられ、彼らは当然自分たちのマスターのために犠牲になることを切望していました。ハズラット・ウマルはヒラファット時代の間にいかなる戦争にも参加しませんでした。すべての場所で軍隊が働いていました。ただし彼らのコントロールはハズラット・ウマルの手にあった。非常に明確で明白な違いは、アレクサンダーなどの征服は一度強く現れて
消え去り、通り過ぎる雲のようだったということです。それらの人々は自分が征服した国々にどんな政府のシステムも設立しなかった。それと違って、ファルーク時代の征服では、当時征服された国々が1300年間経過した今でもイスラム教の支配下にあり、ハズラト・ウマル自身の時代にそこで国のあらゆる種類のシステムが確立されていたのです。それから最後の質問に答えて、ハズラト・ウマルの征服における特別な役割について述べます。一般的な意見によれば、当時カリフが征服においてあまり役割を果たしていなかったが、勝利は当時の熱意と決心によるものでした。これは質問ですが、彼は私たちの意見では彼の役割がなかったというのが正しくないと述べています。ハズラト・ウスマンとハズラト・アリの時代でさえ結局同じイスラム教徒でしたが、どのような結果がもたらされたのか、熱意と影響は間違いなく電力のような力ですが、これらの力は働かせる者が同じような力と能力を持っている場合にのみ機能するのです。憶測や推論の必要はなく、出来事自体がそれを決めることができます。征服の詳細を読むと、すべての軍隊がハズラト・ウマルの指示に従って操り人形のように動いており、軍隊のシステムと管理は彼の政治力と戦術によるものだったということは明らかです。ハズラト・ウマルは軍の組織、軍の訓練、軍事演習、兵舎の建設、馬の飼育、要塞の保護、冬と夏の攻撃の決定、軍隊の移動、報告の方法、軍の将校の選択、要塞を破壊するツールの使用、およびそのようなすべてのものを自分で発明し、なんと奇妙な力と能力を持ってそれらを維持したのです。これがハズラト・ウマルの特徴です。イラクの征服では、ハズラト・ウマル自身が実際に将軍の仕事を果たしたのです。軍隊がメディナを去ったとき、あらゆる目的地、むしろルートでさえ、つまりここから行くべきで、ここを通過するべきで、ここでこういうことを行うべきだということを自分自身で決定し、それに応じて書面による命令を送っていました。軍がカツヤに近づいたとき、その場所の地図を用意して送り、それに応じて軍隊の順序と配置に関する指示を送った。すべての役割が委ねられた将校が彼の特定な命令によって任命されていた。歴史書のタブリの中でイラクの出来事を詳しく見ると、ある偉大な将軍が遠くからすべての軍隊を戦わせており、起こることはすべて彼の命令によるものだということが明らかになります。10年間に起こったこれらのすべての戦いの中で2つの機会が最も危険でした。一つはイラン人がペルシャの州の至るところでメッセンジャーを送ることによって全国に火を放ち、数百万人を集めてイスラム教徒に向けて行進した時のナハマンドの戦いであり、2番目はローマ皇帝がジャジーラの人々の支援によって再びヒムスを侵略した時でした。これらの両方の遠征で、一方では上昇する嵐を抑制し、他方では強大な山を砕け散らしたのはハズラト・ウマルの素晴らしい戦術のおかげでした。これらの出来事の詳細の後、世界の歴史が知られて以来、今日まで勝利と正義の両方を包括するファルーケ・アザムほど征服と勝利を収めた人は誰もいないという主張が明白に証明されています。聖預言者がハズラト・ウマルのために殉教を祈り、彼がハズラト・ウマルを殉教者と言ったことについて次のように述べられています。ハズラト・アブドゥラビン・ウマルは次のように伝えています。かつて聖預言者が白い服を身につけたハズラト・ウマルを見たとき、彼はあなたのこの服は新品ですか、それとも洗濯されたものですかと尋ねた。ハズラト・イブネ・ウマルは語ります。ハズラト・ウマルがそれに何を答えたか私は覚えていないが、聖預言者は彼のために祈りながらこう言いました。つまりあなたが新しい服を着用し、称賛に値する人生を送り、殉教者の死を得るようにと、ハズラト・イブネ・ウマルは言います。聖なる彼はまた、神があなたに現世と来世における目の満足さを授けますようにとも言って
ったと思います。ハズラット・アナス・ビン・マリクは語ります。聖預言者、ハズラット・アブバカル、ハズラット・ウマルとハズラット・ウスマンがオホッドの山に登った時、それは彼らと共に揺れ始めた。聖なる彼は、オホッドよ、あなたの上に一人の預言者、一人のシッディーク、つまり誠実者と二人のシャヒード、つまり殉教者がいるので泊まりなさいと言った。ハズラット・ウバイビン・カーブは語ります。聖預言者はガブリエルが私にこのように伝えたと語ったのです。つまり、イスラム世界はハズラット・ウマルの死を嘆き悲しむだろうと、ハズラット・ウマルが持っていた殉教への欲求についてこのように述べられています。ある伝説によれば、聖預言者の妻のウンムルモメニン・ハズラット・ハフサは自分の父親が次のように語っているのを聞いたと伝えています。つまり、アッラーマルズクニカトランフィサビレカ、ワワファタンフィバラデナビエカ、すなわち神よ、汝の道にかけて私に殉教を与え、汝の預言者の町で私を死に至らせたまえと、彼女は言います。私はそれがどのように可能であるかと尋ねた。ハズラット・ウマルは答えた。インナッラーハヤティビアムレヒインシャア。つまり、確かにアッラーは欲するならば自分の命令をもたらすのだと、ハズラット・ウマルが殉教について祈ったことに言及しながら、ハズラット・ムスレヘ・マウドは次のように述べています。ハズラット・ウマルはなんと神の近しいものでした。聖預言者は、もし私の後に人があったならば、それはウマルであったはずだと語ったことがあります。ここで、私の後にというのは直後を示しています。したがって、アッラーが当時代の必要に応じて、もし誰かを殉教の階級から預言者のより高い階級に至らせなければならないとしたら、それに値するものはウマルであると聖預言者によって考えられたその人、ヨーロッパの最も激しい敵でさえ、彼の犠牲を見て、そのような犠牲を払い、己自身を消滅する人はめったに見つからないということを認め、彼らがイスラムの信奉を彼のみに帰するまで彼の奉仕が誇張されたもののそのウマルについては、そのウマルは神よ、私の死がメディナにあり、殉教であるように祈っていたのです。ハズラット・ムスレーマウドは述べます。ハズラット・ウマルは愛の精神を持ってこれを祈ったでしょう。さもなければ、この祈りは非常に危険でした。それは誰かの強力な敵がいて、そのように攻撃し、すべてのイスラム諸国を征服しながらメディナに到達し、そしてそこに来て彼を殉教するということを意味していた。しかし、心の状態を知っている神は、ハズラット・ウマルのこの願望も実現し、メディナの中である不信者の手で彼を殉教させたことによって、外見的にこの祈りの背後に隠れていた災難からメディナも救ったのです。とにかく、ハズラット・ウマルの祈願は、彼にとって神への献身の印が、彼の道にかけて自分の人生を犠牲にする機会ができることです。あったことを示しています。ハズラット・ムスレーマウドは自分の説教でアハマディたちに助言しながら語っています。しかし、今日、献身さの印は神がしもべの命を救ったということであると考えられています。別の箇所で、ハズラット・ウマルの殉教の事件に言及しながら、ハズラット・ムスレーマウドはこう述べています。ハズラット・ウマルについては、彼は自分がメディナで死を迎え、殉教によって死ぬことを祈っていたと記録されています。死はどれほど恐ろしいものなのかを考えてみてください。死ぬ時は最も愛する人でさえ置き去りにしていくのです。ある女性の娘が病気になったと言われています。ハズラット・ムスレーマウドは人々がどのように死を恐れているかについての出来事を語っています。その恐怖の物語は次の通りです。つまり、ある女性の娘が病気になった。彼女は神が私の娘を救い、私が彼女の代わりに死ぬことを祈っていた。娘への大きな愛情を表明していた。ある夜、偶然彼女の牛のロープがほどかれ、それはある鍋に口を入れた。つまり、牛が鍋に口を入れ、その頭がその中に詰まった。そしてそれはそのまま鍋を頭に乗せてあちこち走り始めた。牛は頭が詰まっていたので動揺して走り始めた。
義勇の体に頭の代わりに別のものを見て、その女性は怖くなった。つまり、目が覚めた時、見るとどういうことか。牛が走っていて、その頭の代わりに変なものが見えていたので、彼女は怖くなった。彼女はおそらく私の祈りが受け入れられ、イスラエルが私の命を奪うために来たのだと思った。したがって彼女は自然にこう言ってしまった。イスラエルよ、病気なのは私ではなく、あそこで寝ている彼女だから、彼女の命を奪ってくださいと、つまり娘を指さした。ハズラト・ムスレーマウドは述べます。命はとても大事なものなので、人はそれを救うために可能な限りの方法を採用します。以前はそのように祈っていたが、本当の危険があるのを見たとき、彼女は娘を指さして彼女の命を奪うように頼んだのです。彼は述べます。人は命を救うためにできる限りあらゆる方法を取り、治療を受けながら貧困になってしまうことさえあります。しかし、経験なるサハバは神の道にかけてその命を捧げたいと思っていたので、ハズラト・ウマルは自分がメディナで殉教になることを祈っていたのです。ハズラト・ムスレヘ・マウドは述べます。私はハズラト・ウマルのこの祈りがいかに危険であるかと思っていました。それは敵がメディナを侵入し、メディナの町でハズラト・ウマルを殉教することを意味します。しかし、神は彼の祈りを別の方法で受け入れ、彼はいわゆるイスラム教徒の手でメディナの中で殉教されました。彼を殉教した人は不信者だったと言われていますが、一部の伝説によれば、彼は多分イスラム教徒と呼ばれていたと述べられています。いずれにせよ、一般的に彼は不信者であるとみなされていた。ハズラト・ムスレヘ・マウドは最初に彼が不信者であると述べたが、別の箇所でイスラム教徒と呼ばれたものであると述べています。つまり、その人がイスラム教徒であったかどうかについて、彼自身も完全に満足していません。そして一部の人によれば彼はイスラム教徒ではなかった。つまり彼自身が一部の人によれば彼はイスラム教徒ではなかったと述べています。とにかく彼は一人の奴隷であり、神は彼を通してハズラト・ウマルを殉教させた。したがって人自身が望んでいることは彼にとって災いではありません。この出来事もハズラト・ムスレヘ・マウドによってある説教の中で述べられています。ハズラト・ウマルの殉教と死について敬虔なサハバの夢。ハズラト・アブ・フレラは父親によってハズラト・アオフ・ビン・マリックが次のような夢を見たと伝えています。つまり人々がある広場に集められています。彼らの中のある人は他の人々より3つの手ほど背が高いです。私はその人は誰ですかと尋ねたら、これはウマル・ビン・カッターブだと答えられた。私は彼はどうして他の人々より背が高いですかと尋ねたら、次のように答えられた。つまり彼は3つの特徴があります。彼は神の道においていかなる避難者からの避難も恐れない。彼は神の道にかけて殉教を得るだろう。彼はカリフであり、将来カリフになるだろうと。それからハズラト・アフは自分の夢を語るためにハズラト・アブバカルに来ました。ハズラト・アブバカルは当時カリフでした。それについて教えられたとき、ハズラト・アブバカルはハズラト・ウマルを呼び出し、彼に朗報を与え、ハズラト・アフに自分の夢を説明するように命じた。伝説者は言います。彼がカリフになるだろうと言ったとき、ハズラト・ウマルは彼を叱責して静かにさせた。なぜならば、これはハズラト・アブバカルが生きていた時の出来事であったからです。後ほど、ハズラト・ウマルはカリフになった時、彼はシリアを訪れた。彼が説教している間に、彼はハズラト・アフを見て、彼を呼び出し、説教団に乗ってもらい、そして彼に自分の夢を語るように言った。彼はその夢を説明したとき、ハズラト・ウマルはこう言いました。私はアッラーに関していかなる避難者からの避難を恐れないということについては、アッラーが私をそのような人々の一人にしてくれることを私は望んでいます。そして私がカリフになるだろうということについては、私はすでにカリフに任命されているので、私はアッラーが私に託されたものに対して私を助けるように祈っています。そして私が殉教
されるだろうということについては、私はアラビア半島に住んでおり、周りの人々と戦っていることもないので、私はどうして殉教することができますかと、それから、もしアッラーが欲するならば、その殉教を私にもたらすだろうと言った。つまり外見的にそのような状況はありませんが、アッラーが欲すればそれをもたらすことができると。ハズラット・アナス・ビン・マリクはハズラット・アブ・ムサ・アシャリが次のように語ったと伝えます。つまり、私は夢で多くの道を採用したことを見ました。それから、それらはすべて消えたが、一つの道だけが残ったので、私はそれを進んだ。したがって私はある山に着きました。見ると、そこには聖預言者がいて、彼のそばにハズラット・アブバカルがいます。彼はハズラット・ウマルに手振りで来るように示しています。そこで私はこう言いました。インナリラヘはインナエレヘラジウン。神に誓っています。アミルルモメニンが亡くなったと。つまり、これを心の中で思った。ハズラット・アナスは言います。私はこの夢をハズラット・ウマルに書きませんかと尋ねたら、彼は私はハズラット・ウマルに彼の死について知らせるつもりではないと答えました。サイド・ビン・アブ・ベラールは語ります。ハズラット・ウマル・ビン・ハッターブが金曜日に人々に説教しました。彼はアッラーにふさわしい言葉を持ってその栄光を称えた。それからこう言った。人々よ、私は自分が見た夢によって私の死の時が近づいていると思っています。私は赤いオンドリがそのくちばしで私を2回噛んだことを見ました。したがって私はアスマービンテ・ウメスにこの夢を説明しました。彼女はこれはヒアラブ人の誰かが私を殺すという意味だと解釈しました。ハズラット・ウマルの殉教の事件の言及によれば、ハズラット・ウマルが攻撃された日と彼が埋葬された日に関しては様々な伝説があります。タバカテ・クブラによれば、ハズラット・ウマルは水曜日に攻撃され、そして木曜日に彼が亡くなったと述べられています。ハズラット・ウマルはヒジラ歴23年ズルハジャ月26日に攻撃され、負傷された。そしてヒジラ歴24年モハラム月1日に彼が埋葬された。ウスマン・アハナスによれば、彼はズルハジャ月26日水曜日に亡くなりました。アブ・マーシャルによれば、ハズラット・ウマルはズルハジャ月27日に殉教された。歴史書のタブリおよび歴史書のイブネ・アシールを除いて、他のどの歴史家の意見でも、ハズラット・ウマルはヒジラ歴23年ズルハジャ月26日に負傷し、ヒジラ歴24年モハラム月1日に彼が亡くなり、そして同じ日に埋葬されましたと述べられています。殉教の事件の詳細はサヒ・ブハリで次のように叙述されています。アマル・ビン・メムーンはこう語ります。私はハズラット・ウマル・ビン・ハッターブが負傷される数日前にメディナで彼を見ました。彼はフゼファ・ビン・ヤマンとウスマン・ビン・ホネフに立ち寄りこう言いました。ヒラファトによってその手配が委ねられたイラクの土地のためにあなた二人が何をしましたか？あなたたち二人はその土地にふさわしくない税金をそれに貸したことを恐れているのではありませんかと、彼ら二人は私たちがそれにふさわしい税金を貸したのだと答えた。つまりその土地からそれほどの収穫ができる可能性が十分にあり、いかなる虐待もありませんと、ハズラット・ウマルはあなたたちが土地にふさわしくない税金を貸したのではないかと再び考えてみてくださいと言いました。伝説者は彼ら二人がそうではありませんと答えた。ハズラット・ウマルはこう言いました。アッラーが私を安全に守ってくださるなら、私は確かにイラクの未亡人たちを、彼女たちが私を除いて誰にも頼らないような状態に置きますと伝説者は言います。それからこの話の後の4番目の夜を迎える前にハズラット・ウマルは負傷しました。伝説者は言います。彼が負傷した日、私がそこに立っていて、私と彼の間にハズラット・アブドゥッラビン・アッバース以外に誰もいなかった。そして彼は2つの列の間を通りかかるときに列をまっすぐにするように命じ、したがって列の間に乱れがないことを確認した後、彼は前に進んでアッラーフアクバルを唱える習慣があった。そしてファジャルの礼拝に人々が入ってくるために、彼はほとんど最初のラカートでヨセフ書やナハル書やそれと同等な書を暗唱していた。彼がアッラーフアクバルを言ったばかりのところで、私がこ
殺されたと言っているのを聞いた。または私は犬に噛まれたと言った。彼、つまり加害者が彼を攻撃したとき、そのヒアラブが両刃のナイフを持って逃げた。彼は右も左も通り過ぎる人を誰でも傷つけていた。つまり人々や誰かが彼を捕まえようとするのではないかを恐れて、通りかかったところはどこでも彼は同じナイフで人々を攻撃していた。したがって彼は13人を負傷させ、それらのうちの7人が死んだ。イスラム教徒の一人がこれを見たとき、彼はコートをブハリでこの代わりにブルナスという言葉で、それは頭にかぶる部分がついている布、つまり帽子がついているローブを意味する長い帽子にも使われています。いずれにせよ、彼はそれを彼の上に投げた。彼は自分が捕まったと確信したとき、自分の喉を切り、そしてハズラット・アブドゥルラハマン・ビン・オフの手を握って彼を前に出した。伝説者は言います。ハズラット・ウマルの近くにいた人々もまた、私が目撃したものを目撃しました。しかし、モスクの端にいた人々は何も知らなかったので、彼らはハズラット・ウマルの声が聞こえていないことに気づいて、スブハナッラー、スブハナッラーと言い始めた。したがって、ハズラット・アブドゥルラハマン・ビン・オフは人々に短く礼拝を指導した。彼が礼拝を終えたとき、ハズラット・ウマルはイブネ・アバスよ、誰が私を攻撃したのか見てくださいと言いました。ハズラット・イブネ・アバスはしばらく回ってみて戻ってきた。そして彼はムギラの奴隷だと答えた。ハズラット・ウマルはあのスキルワーカーですかと尋ねた。ハズラット・イブネ・アバスははい、そうだと答えた。ハズラット・ウマルはこう言いました。アッラーが彼を滅ぼしてしまうように、私は彼について親切に扱われるように命じたのです。私は自分がイスラム教を告白した人の手で死ななかったことを神に感謝します。つまり、ここにもまた彼がイスラム教徒ではなかったことが証明されています。イブネ・アバスよ、あなたとあなたの父親はこれらの非アラブ人の奴隷ができるだけメディナにいることを望んでいたのだと。そしてハズラット・イブネ・アバスは最も多くの奴隷を持っていました。ハズラット・イブネ・アバスはあなたが望むならば私は片付けましょうかと言いました。つまり、あなたが望むならば私たちもメディナにいる非アラブの奴隷たちを殺してしまいましょうかとハズラット・ウマルはこう答えた。いいえ、そうしてはいけない。特に今、彼らがあなたの言葉で話し、あなたのキブラに向かって礼拝を捧げ、あなたのように巡礼を行っている時に、と、イスラム教徒になった奴隷もたくさんいました。それから私たちは彼、つまりハズラット・ウマルを運んで彼の家に連れて行った。私たちも彼と一緒に家に入っていった。まるでその日の前にそのような災難がイスラム教徒に降りかかったことがなかったかのようでした。何も起こらないという人もいれば、生き残れないのではないかと恐れる人もいました。結局、彼にナビーズが持ち来られ、彼がそれを飲むと、それは彼の胃から出てしまった。それからミルクが彼に持ち来られた。彼がそれを飲んだら、それも彼の傷口から出てしまった。そこで人々は彼が死ぬことを理解しました。ウマル・ビン・メムーンは語ります。それから私たちは彼のもとに行った。他の人々も来て彼を褒め始めた。ある若い人が来てこう言いました。アミル・モメニンよ、あなたがアッラーの人のサハビであるため、そしてまた初期にイスラム教に改宗した名誉のために受けた神よりの朗報を喜んでください。あなたはそれをよく知っておられるのだ。それからあなたがカリフに任命され、あなたは正義を遵守し、それから準拠があったとハズラト・ウマルはこう答えた。私はこれらのことが等しくあり、自分が罰せられることもなく、報酬を与えられることもないように望んでいると。その人は背を向けて帰ろうとしたとき、彼の腰巻きは地面に触れていた。ハズラト・ウマルはこの若者を私に連れ戻してくださいと言った。そしてこう言いました。我が老いよ、自分の服をあげておいてください。それはあなたの衣服を長持ちさせ、それは地面に引きずられて破れないだろうし、この行為はあなたの神の目には畏敬により近いのだと。つまり、理由もなく傲慢が生まれることがあり、当時人々は裕福の印として長い服を着ていたので、彼は傲慢さ
ができるべきではなく、それは意見により近いと言いました。それから彼はアブドゥラビン・ウマルに向かって、私はいくら借金しているかを見てくださいと言いました。彼は計算したら、それが8万6000ディルハムかそれに近いだと分かった。ハズラット・ウマルは言いました。ウマルの家族の財産がその10日である場合、その財産でそれを返済してください。さもないと、バヌ・アディビン・カーブに頼んでください。彼らの財産でも返済できない場合は、クレッシュに頼んでください。そして、それ以外誰にも行かないでください。私に代わってこの借金を返済してください。ハズラット・アイシャ・ウムル・モメニンのもとに行って、ウマルがあなたにサラムを伝えると言ってください。そして、アミル・モメニンとは言わないでください。なぜならば、今日私は信者たちのアミールではないからです。そして、ウマル・ビン・カッターブは自分が彼の2人の仲間と一緒に埋葬される許可を望んでいることを彼女に伝えてくださいと。ブハリの解説書のオムダトルカリによれば、ハズラット・ウマルは自分が死ぬことを確信したとき、それを言ったのだと述べられています。そして、ハズラット・アイシャには、彼女がアミール・モメニンと言ったことを恐れるべきではないというヒントがありました。したがって、アブドゥラはサラムを言ってから中に入る許可を求めた。そして彼女のもとに入ってきてみると、彼女が座って泣いていた。ハズラット・アブドゥラは、ウマル・ビン・カッターブがあなたにイスラムを伝え、自分の2人の仲間と一緒に埋葬される許可を求めていると言った。ハズラット・アイシャは、私はこの場所を自分のために保留しておいたが、今日は私は自分自身に対して彼を優先すると答えた。ハズラット・アブドゥラが戻ってきたとき、ハズラット・ウマルはアブドゥラビン・ウマルが来たと知らされた。彼は私を座らせてくださいと言ったので、一人の人が彼を支えて座らせた。彼はどんなニュースを持ってきたのかと尋ねた。アブドゥラはあなたが望み通りのものです。ハズラット・アイシャは許可を与えたのだと答えた。彼はこう言いました。アルハムドリラ、私はこれ以上心配していたものはありませんでした。私が死んだ後、私を運んでいき、挨拶して、ウマル・ビン・カッターブがこの許可を求めていると言ってください。彼女が私のために許可を与えた場合、私を埋葬するために部屋の中に持って行ってください。そして彼女が私を戻した場合、私をイスラム教徒の墓地に連れ戻してくださいと、ウムル・モメニン・ハズラト・ハフサが来て、他の女性たちも彼女と一緒に来た。私たちが彼女を見ると、私たちはそこをどいた。そして彼女は中へ彼のところに行き、しばらく彼のそばにいて泣いていた。それから一部の男性たちが中に入る許可を求めたとき、彼女は男性たちが来るのを見て、すぐに奥の方に行き、私たちは奥の方から彼女が泣いていた声を聞いていました。人々はアミール・モメニンが遺言をして誰かをカリフに任命するべきだと言った。彼はこう答えた。聖預言者が亡くなった時、彼を満足させていた数人の人々よりも、このヒラファトに値するものを私は誰も見つけないのだと。そして彼は、ハズラト・アリ、ハズラト・ウスマン、ハズラト・ズベール、ハズラト・タルハ、ハズラト・サードとハズラト・アブドゥラハマン・ビン・オフを指名し、こう言いました。アブドゥラ・ビン・ウマルはあなたたちの間にいるだろうが、彼はこのこと、すなわちヒラファトに権利を持たないだろう。ヒラファトがサードに委ねられた場合、彼がカリフになるだろう。そうでない場合、あなたたちのうちアミールとして任命された人は誰でもサードに助けを求めるべきです。なぜならば、私がサードを解雇した理由は、彼は何もできなかったからではなく、彼が何か裏切ったことがあったからでもありませんでした。そしてまたこう言った。私は自分の後に来るカリフに最初にモハジェリンについて、つまり彼は彼らの権利を認識し、彼らを尊重するように遺言します。私はアンサールについても全時を遺言します。すでにメディナに住んでいて、モハジェリンが来る前に信仰を受け入れた人々のうち、善行をなす者が受け入れられるべきであり、彼らのうち有罪で
であるものは許されるべきです。私は彼にすべての都市の住民をよく扱うように遺言します。なぜならば、彼らはイスラムへの援助者であり、富の源であり、敵への苦痛の手段であるからです。そして彼らの同意を得て、彼らのニーズから余ったものだけが彼らから取られるべきです。そしてまた、私は彼に、つまり次のカリフに、ベドインのアラブ人をよく扱うように遺言します。なぜならば、彼らはアラブの基礎であり、イスラム教の本体であるからです。彼の富の中から余剰分を取り、彼らの貧困な人々に費やすべきです。私は彼にアッラーの責任及び首都の責任について遺言をします。つまり、彼らのために彼らの約束を遵守し、彼らを保護するために戦うべきであり、彼らにその能力以上の負担をかけるべきではないと。彼が亡くなった後、私たちは彼を運んで出かけ、歩き始めた時、ハズラト・アブドゥッラー・ビン・ウマルはハズラト・アイシャにアッサラムアレイクムを言ってから、ウマル・ビン・カッターブが許可を求めていると言った。彼女は彼を中に持ってきてくださいと言った。したがって彼は中へ運ばれ、そこで彼の2人の仲間と一緒に置かれた。彼の埋葬が終わった時、ハズラト・ウマルによって指名された人々がヒラファトの選挙を行うために集まった。そしてその後、次の過程が行われた。これについての残りをインシャッラ、次に説明します。まだ続いています。ドイツの年次総会も今日から始まります。神がそれを祝福し、より多くのドイツのアハマディたちがそれから恩恵を受けるのを助けてくださいますように。これは2日間の集会です。明日、インシャッラ、私は彼らの閉会のセッションでスピーチを行い、それはここの時間の午後3時半頃に MTA で放送されます。その他、ドイツで行われる集会は、ドイツの人々のために今日からライブストリーミングされるので、ドイツの人々はそこで視聴することができます。ですからできる限りそれから恩恵を受けてください。礼拝の後、私は2人のジャナザー外部礼拝も指導しますので、彼らに言及したいと思います。最初のジャナザーの個人はインドネシアの宣教師であるカムルッディンさんです。彼はこの間65歳で亡くなりました。インナリッラヘワインナイラヘラジオン。1972年に彼は中世の誓いを立てた。そして初等教育の後、彼はジャマートへの奉仕のために自分の生涯を捧げた。それから彼は宗教教育のためにパキスタンへ行きました。1986年6月30日にシャヘドの学位を取得し、86年7月に彼は宣教師として任命された。旋律の美しさをもって非常に魅力的な声で聖クランを暗唱していた。ジャマートへの非常に忠実で情熱的なしもべでした。彼のジャマートへの奉仕期間は約35年にわたっています。彼の妻は述べます。あなたは宣教師の妻であるだけでなく、あなたはジャマートへの奉仕の最前線にいる必要もあると彼が私に言っていました。そしてまた彼女は述べます。彼のヒラファトへの従順と愛情は非常に際立っていた。老いも若きも尊敬の念を持って扱っていた。誰かのアハマディと話すときはいつでも彼は必ずジャマートへの愛と忠誠を促し、可能な限りジャマートに奉仕するように奨励していた。誰かの非アハマディアの人と会うときはいつでも彼に必ず説教し、他の人が幸せになるように大きな愛と熱意を持って話していた。病気中でさえ彼はファジャルの時間の1時間半か2時間前に起きてタハジャド礼拝を捧げたり暗唱したりしていた。そして体力がある限り歩いてモスクに行くこともありました。彼の息子のウマル・ファルークさんはムラッビシルセラでインドネシアのジャミア・アハマディアの教師です。彼は述べます。彼は家の中でもそして外でも歩いている間に聖コランの一部を美しい声で暗唱して聞かせていた。彼はまたハズラト・マシーヘ・マウドの文献の
翻訳と改訂の仕事も果たしました。そしてその間に特に翻訳の仕事をしているとき、ガシーダをよく暗唱していた。聖預言者の状況と出来事を語っていたとき、彼は目が涙を浮かべていた。そしてまた彼は自分がどのように苦しんでいたかについて自分自身の個人的な経験も共有していた。次男のザフルラさんは言います。彼は大きな忍耐と勇気のある人でした。非常にシンプルな生活を送り、常に満足することを優先していました。神は彼を許しと憐れみで扱い、階級を高めてくださいますように。2番目に言及される次のジャナザの個人は、故ソルタン・ハルーン・カーンさんの妻のサビハ・ハルーンさんです。彼女はこの間73歳で亡くなりました。インナリッラヒワインナイラヘラジュン。サビハ・ハルーンさんの父親が忠誠を誓うことによって彼女の家族にアハマディヤトが入ってきた。彼は18歳で自ら研究してハズラト・ムスレヘ・マウドに忠誠を誓った。それから彼女の祖父も自分の息子に従って忠誠の誓いを立てた。神は彼女に息子3人と娘3人を授けました。彼女の一人の息子はハズラト・カリファトル・マシー・アルラベの義理の息子です。彼女の長男のソルタン・ムハンマド・カーンは述べます。私の母の一番上の息子は2歳で偶然に亡くなりました。ハズラト・カリファトル・マシー・サリスはジャナザ式の時に全能のアッラーがその代わりにあなたに祝福された子供を与え、彼は美しくて長生きするだろうと、そしてまた私は彼をあなた、つまり彼女の夫のマリク・ソルタンに向かって言った。私は彼をあなたと肩を並んで若く立っているのを見ていると言いました。また彼女の息子のソルタン・エマド・カンは述べます。私が子供の頃から今まで母と多くの時間を過ごしてきたのは幸運だと思います。非常に愛情深く寛容な母親でした。誰かに陰口を叩くことは一切ありませんでした。彼女の娘のマフムダ・ソルタナさんは述べます。私の母は善良な性質、静かで高い道徳を持っていました。ジャマートへの真の愛、ヒラファトへの愛情と忠誠はピークに達しており、これこそを促していた。非常に陽気で、近親の人々に気を使っていた。彼女のおもてなしさは、すべての家族の中で知られていた。誰かの心を傷つけたことは決してなかった。陰口が非常に嫌いで、常にそれを避けようとしていた。陰口が行われているようなパーティーから起き上がって去り、彼女の顔に嫌悪感が現れていた。彼女は言います。私の母は命を奪おうとした敵のためにさえ呪ったことは決してない。常に私は神が彼らを導くように祈ると言っていました。貧しい患者への特別な思いやりを心に抱き、自分の左手さえ気づかないように彼らを助けていた。彼女の2番目の娘のワジハさんは述べます。彼女は静かな性格を持っていた。とても慈善的でした。そして密かに慈善を行い、それについて話すことがあまり好きではありませんでした。神は個人を許しと憐れみで扱い、彼女の子供たちも彼女の善行をし続けるのを助けてくださいますように。ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر